いらっしゃいませ。お任せでお願いします。お任せでお願いします。かしこまりました。なんでなんだよ。今日は飲むって決めたの。飲んで全部忘れて。にしても素敵なバーだな。すべてを忘れさせてくれるように、すべてを包み込んでくれるように、ありがとうございます。ありがとうございます。初めてかも、人にお酒作ってもらうの。ありがとうございます。こちらジャングルの王者ダーちゃんです。ありがとうございます。はい、いただきます。あ、お口から迎えに行ってあげてください。おいしいです。ありがとうございます。またお任せでよろしいですか。お願いします。なんでだろう、どこにでもいるやつなのに、なんであいつのことが。ダメだ、隙があればすぐにアルバムを開いてしまう。自分から消せばいいのに。なんでだろう、なんで取り憑かれたように。2回目だわ、人にお酒を作ってもらうの。ありがとうございます。こちら豚キムチでございます。え？ごゆっくりどうぞ。豚キムチ、お口から迎えに行ってあげて。結構度数強いですよね。あなたが何かを忘れたいようなので。美味しかったです。ありがとうございます。もう忘れられましたか。いいえ、正直忘れられません。だってまだ思い出を消すのが怖いです。私、隙があれば彼との思い出を見てしまいます。忘れたくても忘れられない。忘れなくてもいいって言われたら
忘れない。でも忘れたい。だって思い出すたび辛くなるもの。今後彼以上に好きな人がいない、現れない。そう思えば思うほど辛くなります。ちょっと癖が強い刺激的なやついきますか。お願いいたします。酔った勢いで彼との思い出と彼の連絡先全部消したい。でも今何してんだろうとか考えてしまう自分がいる。でもなんだろう、このバーにいたら全てが包み込んでくれる気がする。ありがとうございます。上手、全部ぴったしだもん。こちらはチンコの先のほくろジュースです。ジュースですか？お口から迎えに行ってあげてください。はい。毎回これやだな。チンコの先のほくろジュースです。ジュースですか？チンコの先のほくろジュース。ジュースです。ジュースですか？はい。お酒混ぜしますけど。あ、もちろんカクテルですので。名前です。なるほど、ジュースっていう お酒ってことですよね。これのイメージはチンコの先のほくろ、すごく邪魔なものじゃないですか。そのチンコの先のほくろを取ってジュースに入れたら絶対に飲みたくないと思いませんか？飲みたくないです。はい。でもそれを飲んだら全て忘れられるとしたら？忘れたいです。というイメージで。いたって真面目だ。ごちそうさまでした。もうよろしいんですか？もう大丈夫かなって思ってきました。ジャングルの王者ターちゃん、うん、豚キムチ、チンコの先のほくろジュース、最後のカクテルは大丈夫ですか？じゃあせっかくなんで。はい。ではお出ししますね。チンゲが目に入ったら絶対痛い。お出しします。帰ります。はい。すっごい忘れました。もう本当にすっごい忘れました。不思議なもんで全部忘れたでしょ。すごいです。今頭の中にはチンゲが目に入ったら痛いとか、チンコの先のほくろジュースとか、それで頭いっぱいでしょ。あ、はい。そう、あなたはこれで忘れられた。今日はお題は結構です。よかったらまた元気な時にいらっしゃってください。すいません、豚キムチが一番やばいんです。失礼します。はあ、バーテンも楽じゃないな。